アーイシャはこう伝えている。アッターの使徒、彼に平安と祝福あれの最後のハッジにおいて、私はアッターの使徒と共にハッジのイフラーム、巡礼を行いました。私はタマットゥ、ハッジとウムラを行うことを意図し、ハディ、犠牲の動物を携えていかなかった者の一人でした。私は月経が来て、アラファの夜まで清潔ではありませんでした。私は言いました。アッターの使徒よ、アラファの日の夜、私はハッジ、タマットゥをウムラと共に行うつもりでした。アッターの使徒、彼に平安と祝福あれは私に髪をほどき、櫛ですかし、ウムラを延期するように言われました。私はそれに従い、ハッジを完了しました。アルハスバーメッカ郊外の皆でハッジの儀式を終えた巡礼者が行く場所の夜、彼、預言者はアブドゥル・ラーマン、アーイシャの兄弟に、私が行うつもりだったハッジタマットの代わりにウムラのフラーム、儀式を行うために、私をタニームに連れて行くように命じました。サヒーフ、アルブハーリー316。アーイシャはこう伝えた。ズル・ヒッチャ月1日、私たちはハッジを行うつもりで出発した。アッターの使徒、彼に平安と祝福あれはこう言った。ウムラのイフラームを行いたい者は、そうすればよい。もし私がハッティを持っていなかったら、ウムラのイフラームを行っていただろう。私たちの中には、ムラのイフラームを受けた者もいれば、ハッジのイフラームを受けた者もいました。私はウムラのイフラームを受けた者の一人でした。私は月経が始まり、アラファトの日まで続きました。預言者にそのことを訴えました。預言者は私にウムラを延期し、髪をほどいて櫛で透かし、ハッジのイフラームを受けるように言われました。私はその通りにしました。ハスバの夜、預言者は私の兄弟であるアブドゥル、ラフマン、ビン・アビー・バクルを私と共にタニムへ送りました。そこで私は宴会のウムラのイフラームの代わりにウムラのイフラームを受けました。ヒシャムはこう言いました。そのウムラには、ハッティも断食も施しも必要ありませんでした。サヒーフ、アルブハーリー317。ハディースの説明。預言者ムハンマドの別離の巡礼と教友たちの行動。ハッジはイスラームの五中の一つであり、預言者ムハンマド、彼に平安と祝福あれは、その儀式を言葉と行動で示し、高潔な教友たち、アッターが彼ら全員にご満悦であられますようにが私たちに伝えました。このハディースにおいて、信仰者の母アイシャ、アッターが彼女にご満悦であられますようには、ヒジュラ歴10年の別離の巡礼、ハッチャトゥルワダーの際に、教友たち、アッターが彼ら全員にご満悦であられますようにが預言者、彼に平安と祝福あれとともに、ハッジの身を意として出発したと語っています。彼らは、ハッジの月にウムラ、小巡礼を行わないという彼らの慣習に従って、ウムラの言及をしませんでした。メッカに到着すると、預言者、彼に平安と祝福あれと彼の妻たち、そして教友たちはウムラのタワーフ、カーバの周りを巡ることと、サファーとマルワの間を往復しました。しかし、信仰者の母アイシャ、アッターが彼女にご満悦であられますようには、月経のためタワーフを行いませんでした。そこで預言者、彼に平安と祝福あれは、メッカの外から牽制の動物、ハディを連れてこなかった者たちに、イフラーム、巡礼服を解き、ハッジの儀式が始まるまでたまったウムラとハッジの両方を行うことをするよう命じました。預言者、彼に平安と祝福あれの妻たちはハディを連れていなかったため、イフラームを解きました。アーイシャ、アッターが彼女にご満悦であられますようにもその一人でしたが、メッカに入る夜に月経が始まり、ウムラのイフラーム状態であったため、イフラームを解くことができませんでした。彼女はウムラにハッジを加え、カラン、ウムラとハッジを同時に行うことの状態になりました。彼女の月経はメッカに入る前のサルスという場所で始まりました。サルスはメッカから約10マイルの場所にある地名です。そのため、月経の妨げにより、彼女はウムラのタワーフを行うことができませんでした。しかし、イファーダのタワーフ、ハッジの義務的なタワーフは犠牲祭の日に行いました。そしてみんなでハッジの儀式を完全に果たしました。アッターの使徒、彼に平安と祝福あれは言いました。ウムラのイフラームを望む者はイフラームし、タマッタウの状態になるように、ハッジのイフラームを望む者はイフラームを解き、イフラードハッジのみを行うことの状態になるように、もし私がハディを連れていなかったならば、ウムラでイフラームを解いただろう。最善を望むべきだ、と。その後、この選択権は廃止され、その後はハッジをウムラに転換するよう強制的に命じられました。ハッジをウムラに転換する義務は、その年にハディを連れていなかった教友たちにのみ適用されました。これはジャーヒリーヤ時代、イスラーム以前の無知の時代の人々がハッジの月にウムラを行うことを禁じていたことに反するためです。預言者、彼に平安と祝福あれがこのように言われたのは、教友たちの心を慰めるためでした。なぜなら、彼らは預言者、彼に平安と祝福あれに従うことを望んでいたため、ハッジを転換することに抵抗があったからです。
彼は言いました。私があなた方に命じたことにおいて、あなた方に同意しないのはハディを連れてきたことだけである。それがなければ、あなた方に同意しただろう。ハディはウムラでのイフラームを免除する理由となりました。なぜなら、ハディを連れてイフラームした者は、それを屠殺するまでイフラームを解くことは許されず、犠牲祭の日にハラムで屠殺する以外には屠殺しないからです。一方、タマッタを飲む者は、ハッジのイフラームに入る前にウムラのイフラームを解きます。アーイシャは、廃止される前の教友たちの行動について語りました。彼らの中にはウムラでイフラームした者もいれば、ハッジでイフラームした者もいました。アーイシャ・アッターが彼女に5万エツであられますようにはウムラでイフラームしましたが、メッカに入る前に月経が始まりました。そのため、アラファットの日は月経中でした。彼女は言いました。ハスバの夜、ムハッサブで野営した夜、ミナーからメッカ郊外へ移動した後、メッカとミナーの間の山と墓地の間に広がる場所、ハサバーが集まることからその名がついたと言われ、アルアブタフとも呼ばれ、現在はジャフリーヤと呼ばれるに、人々は個別のウムラで戻り、私はウムラなしでハッジだけで戻る。私にはハッジから独立したウムラがないと。彼女は、他の信仰者の母たちや、ハッジをウムラに転換し、ウムラを完了し、タルーヤの日、ハッジの初日の前にイフラームを解き、タルーヤの日にメッカからハッジのイフラームに入った教友たちのように、多くの行為を行いたいと望みました。彼らは独立したハッジと独立したウムラを両方行いました。しかし、アーイシャ・アッターが彼女に5万エツであられますようには、カラン、ウムラとハッジを同時に行うことによってハッジに内包されるウムラしか得られなかったので、他の人々のように独立したウムラを望みました。そこで預言者、彼に平安と祝福あれは、アーイシャ、アッターが彼女に5万エツであられますように彼女の兄アブドゥッラフマーン・イブン・アブー・バクル、アッターが両人に5万エツであられますようにと共にタンイムへ行くよう命じました。タンイムはメッカから3から4マイルの場所にある場所で、ハラム教会に最も近いヒッルの地域です。右にヌアイム山、左にナアイム山があり、谷はナウマーンと呼ばれています。これは、彼女の心を慰めるためにウムラのイフラームをするためでした。その後、預言者、彼に平安と祝福あれは、彼女がウムラを終えた後、ムハッサブに戻ることを約束しました。信仰者の母アイシャ、アッターが彼女に5万エツであられますようには、信仰者の母サフィーヤ、ビント、フヤイ、アッターが彼女に5万エツであられますようにが月経になったと語っています。それはイファーダのタワーフを終えた後のことでした。預言者、彼に平安と祝福あれは、彼女がイファーダのタワーフの前に月経になったと思ったので、アクラ、ハルカ、と言いました。これは、アッターが彼女に害を与え、喉に痛みを与えられますように、という意味ですが、これは彼らの口から意図せずに出た言葉であり、真の呪いを意味するものではありません。アラブ人がよく使う言葉で、文字通りの意味を意図しないものです。彼の手が土まみれになれ、などと同じです。預言者、彼に平安と祝福あれは、彼女が私たちを足止めするのか、と尋ねました。つまり、彼女が清めてイファーダのタワーフを行うまで、滞在しなければならないのか、ということです。すると、サフィーヤはイファーダのタワーフを終えたと告げられました。あるいは、アーイシャ・アッターが彼女に5万エツであられますようにが、彼女たちがイファーダのタワーフを一緒に終えたことを知らせました。それを知ると、預言者、彼に平安と祝福あれが懸念していた、サフィーヤが清めてイファーダのタワーフを行うまで滞在することの心配が解消され、彼らは出発を許されました。そして、信仰者の母サフィーヤ・アッターが彼女に5万エツであられますようには、ワダーのタワーフ、別離のタワーフを省略することが許されました。その後、信仰者の母アイシャ、アッターが彼女に5万エツであられますようには、ウムラの儀式を終えた後、預言者、彼に平安と祝福あれとムハッサブであったと語っています。預言者、彼に平安と祝福あれはメッカから出発しようとしているところで、彼女はそれに近づく途中、あるいは彼女が上り坂で彼が下り坂の途中だったのかもしれません。このハディースから得られる恩恵。月経中の女性はアダーのタワーフ、別離のタワーフを省略できる。ハッジの月にウムラを行うタマッタウの合法性。タワーフには清めが条件であり、月経中の女性は清められるまでカーバ神殿をタワーフしてはならない。ウムラを行っている女性が月経になった場合、ハッジを見送ることを恐れるならば、彼女のウムラにハッジを組み入れることができ、カランウムラとハッジを同時に行うことの状態となる。男性が妻と共にハッジを行うことの許容性。ハディ県性の動物を連れてきた者は、ハディが目的地に到達して屠殺されるまでイフラームを解いてはならない。月経中の女性は、ハッジのためにイフラームに入る前に、編んだ髪を溶かし、沐浴する。マハリム、結婚が禁じられている血縁者との個室、ハルワーが許され、彼らと一緒に乗車することも許される。預言者、彼に平安と祝福あれがアイシャにウムラのためタンイームへ行くよう命じたのは、そこが最も近いヒッル。
非正規の場所だったからである。メッカにいる者がウムラのイフラームを望む場合、そのミカーとイフラームの場所は最も近いヒップであり、ハラム、聖域の中でイフラームすることは許されない。ウムラを繰り返すことの許容性。アーイシャ・アッターが彼女に5万エツであられますようには、預言者、彼に平安と祝福あれの命令で同じ月に2回のウムラを行った。ただし、預言者、彼に平安と祝福あれや他の教友たちが旅ごとに1回のウムラを行ったように、その方が好ましい。ハッジは男性だけのものではなく、女性にも義務付けられている。ハディを連れていなかった者には、ハッジをウムラに転換するよう命じられた。タマッタウ、カラン、イフラードという3つのハッジの儀式。アンサークが有効であること。タマッタウが最も優れたアンサークであること。女性はマフラムなしでは旅行できません。